今日の練習何？116本、サークル1分15秒。いやー回れへんな。第5位はショートサイクルが苦手ですね。これも 100% そうですね。 50m 専門ですっていう選手で、ショートサイクルできます、得意ですみたいな人は見たことがないです。基本的に 50m 専門の選手はショートサイクル系は全てサークルをオーバーします。はい、ちゃんと 10本なり15本なりできましたっていう選手あんまり見たことないですね。はい、しっかりとショートサークルの練習は流してるというか、流しちゃね、本人的には流してないんですけど、どうしても苦手という。はい、なんかね、 50m で26秒とか25秒持ってますっていう選手でも、 100m の1分15秒1分10秒とかはちょっと10本とか8本とか回れませんっていう人が多いんですよね。それぐらいね、 50m 専門になってくると長く泳ぐってことが難しくなってくるんですよね。はい、これはもうこういう選手めちゃくちゃ多いと思います。でもまあ 50m だけ泳ぐんだったら別にショートサークルができなくてもなんとかなるとは思うんですけどね。別にレースで困ることはないと思います。今日のメイン何？58本サークル1分でハード全部タイム揃える？いや無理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 、絶対無理。タイム揃えるの無理やわ。第4位はタイムを揃えることができないですね。これもそうなんですよね。例えばね、まあ1500とか800とか長距離をね、 50m 専門の選手が泳ぐってなって、前半抑えていいから、前半全然流していいから、最後までタイム揃えるように泳いでって言ってもできません。はい、なんかね、短距離の選手ってどうあがいても初めの100飛ばしちゃうんですよね。なんか僕の知り合いでも 50m 専門の選手で、なんか遊びで1500出たら前半の100の入りが58秒とか57秒で入って、あともうバテバテみたいな選手が多かったですね。コーチ、今からメインですか？もう無理です。第3位はメインの練習に行くまでにすでにバテてるですね。これはもう本当にそうですね。まあ、練習ってね、2時間あるんですよ。大体の選手が水中練習2時間って人多いんですけども、2時間って長いらしいんですよね。普通の選手からすると2時間の練習で最後まで出し切るのができるんですけども、短距離選手ってもう初めの1時間ぐらいでもバテちゃって、最後のメインのもう30分とか1時間のメインの時間だったらもうすでに体力消費してて、もうその頃には全力出せないっていう、これあるらしいんですよね。スプリンターはね、長い時間頑張ることできませんから、だからよう聞くのは、スプリンター選手はなるべくメインまでに温存しながら泳ぐという、その前のキックとかプルとかで消費しすぎないように気を使って泳いでるらしいんですよね。あ、俺ベスト 50m バタフライが5秒5で、まあ 50m 背泳ぎが26秒5 で平泳ぎが28秒8 でフリーが4秒5かな。第2位は 25m ならどの種目でも速いですね。はい、これはありますね。まあ25とか50ですね。25とか 50m 短距離であればどの種目でも速いんですよね、スプリンターって。例えば 50m 平泳ぎ専門の選手とか 50m 背泳ぎ専門の選手とかって、バッタもフリーも50だけやったらそこそこ速いんですよね。これ僕の経験上全員そうですね。なんかね、例えば 50m のバックが専門の選手で、上から飛び込むのが下手くそですと、でもなんかそこそこ飛べるし、でそこそこやっぱりね、バサロキックとか足強いから、スプリンターって50であればそこそこ戦えるタイムで来るんですよね。うん、だから、まあ、逆に長い距離になってくるとどの種目も分かんないけど、25とかなんでね、短距離になってくるともうなんちゅうか、パワーともうなんか動き方と瞬発力でなんとかなっちゃうんですよね、速い選手って、スプリンターの選手って。なのでね、僕はスプリンターにどの種目でも 50m は勝ったことないですね。はい、あいつらは速いです。いやー、今日の練習ちょっと3日ぶりやけど、タイム出るかな。
あれ結構早いな。番外編、番外編は2、3日休んでも 50m だけならタイムがそこまで落ちないですね。はい、これはよく見ます。よく見るというか、僕の知り合いはなんか2、3日休んだ方が早いっていう、はい、2、3日休んで大会出たらなんかタイム結構出ましたっていう選手がスプリンターは結構いるんですよね。まあこれは多分理由というか僕の推測があって、スプリンターって結構その体力がないというか筋肉に疲れが溜まりやすい傾向にあると思うんで、2、3日休むことによって逆に疲れが全部抜け切って50メートルだけやったらスパンとタイム出るという、はい、なんか1週間ぐらい休んで50メートルの J を出てタイム出ましたっていう選手も見たことあるんですよね僕。なんでまあ疲れが溜まりやすい人はちょっと休んでもレース前休んでもいいかもしれませんね。よし、今から51本マックスか。任して。うん、ベストプラス1でくるわ。よし、よっしゃ、よっしゃ、ベストプラス 0.5。 1本だけなら誰よりも早いですね。これもそう、本当にそう。これね、1本だけ、はい、じゃあ今から1本だけ頑張ってくださいとか、あと54本ですと、1本目からぶっ飛ばしてくださいみたいな練習は1本目バリ早いです。はい、めちゃくちゃ1本目強い。本当にベストプラス 0. 何秒とかで来るからめっちゃ早いんですけども、その代わり2本目以降ガタ落ちするというね、はい、これはやっぱりねスプリンターって本当にね1本の出力ドンって1本出すのがめっちゃうまい、めちゃくちゃうまい。だから1本頑張るってなったらラスト1本頑張るとか前半1本目頑張るとかの練習はマジ強いね。まあ4本合計4本頑張るとか、1本目飛ばして2本目以降1秒落としでそこから続けるとかができない。1本目パーンっていくとそこからもうズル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 落ちていくんですけども、まあ、やっぱりそのね出力、それはね本人は本気やってるんですけども、我々その長距離からすると何やってんねんサボってんのかと思うねんけど違うんだよ。あいつらはスプリンターは1本目パーンっていく力がめっちゃ強いだけ。はい、今回以上でございました。はい、スプリンター 50m 専門の選手はそうそうと思ったですかね。はい、ちょっとね我々長距離の選手からすると考えられませんけども、スプリンターってやっぱそうですからね。はい、では今回以上です。チャンネル登録お願いします。他の水泳あるあるはこっち、そして僕のコンビチャイルドプリンスのチャンネル登録はこっちでございます。はい、はい、終わり、はい、終わりです。はい、他の動画見といてね。でチャンネル登録もしといてね。チャイルドプリンスね、お願いします。